ADHD というワードは最近よく聞きますよね。ADHD は大人になっても持続することがほとんどだと知っていましたか？心理学者のマーガレット・シブリー博士が率いる研究によると、5% から 75% の人は大人になっても ADHD が持続することが明らかになりました。ADHD の人は子供の頃に診断されることもあれば、大人になってから診断されることもあります。人生の初期段階に現れる ADHD の兆候はよく知られているかもしれません。例えば授業中うまく集中できなかったり、じっとしていられなかったり、先生の指示に従うのが難しかったり、課題を終わらせられないなどです。では、大人の ADHD の兆候はどのようなものがあるのでしょうか？初期段階に見られる兆候と似ているのでしょうか？それとも違いがあるのでしょうか？この動画では、大人の ADHD の5つの特徴を一緒に見ていきましょう。その1、落ち着けない。ADHD の H は身体的な多動性を意味し、過度にそわそわと動いてしまいがちなのは皆さんもよくご存知だと思います。しかしこの H は精神的な落ち着きのなさとも関連していることをご存知でしょうか？認知心理学の教授であるキンバリー・クイーン博士は ADHD の心をこう例えています。新しいお花が咲くたびに全てを忘れて駆け寄っているハチドリくらい世話しないと。彼らの脳は簡単に言うと停止することのない内部モーターなのです。ADHD を持つケイト・モリョーセフはこの経験を心の中でおしゃべりと考えすぎが続くことで一日の終わりには感情が燃え尽き精神的に疲労してしまうと表現しています。また心理学教授のリサ・ウェアンデット博士の研究にて ADHD の大学生は ADHD でない大学生に比べて精神的な落ち着きのなさの評価が非常に高いそうです。その2、アイデア攻撃が止まらない。人生のリセットボタンなんてないと分かっていても ADHD の大人たちはついつい衝動的な発言をしてしまうのです。臨床心理学のラッセル・ラムジー教授は彼らは常にこのような経験をしていると説明しています。突然思いつきで話しかけてしまったり、質問全体が整理される前に答えを出してしまったり、相手の話を途中で遮ってしまったりすることがあるのです。ADHD の大人は頭の中にたくさんのアイデアが渦巻いており、時間が経つと自分のアイデアを忘れてしまうかもしれないという不安からつい口が滑って発言してしまうのです。その3、時間に追われっぱなし。友達と何気ない会話をしている時に、そういえばあの課題今日までだったとしないといけないタスクを思い出したことはありますか？締め切りがストレスになり不安になってしまうのは世界共通の認識です。特に大人の ADHD の場合、締め切りに対して異常に不安になったり、完全に逃してしまったりすることがあります。心理学者のアリ・タックマンによると、ADHD の大人は今起きていることに夢中になり時間に追われてしまうのだそうです。目の前にあるものに気を取られ、気づいたら遅刻してしまっているのです。そのため、未来を見据え、余裕を持った行動ができないことがよくあります。朝7時に目覚まし時計をセットしても夜中に本に夢中になってしまって寝つけなかったり、最終的な結果をイメージすることができないために慢性的に先延ばしをしてしまうのです。その結果、タスクを期限内に終わらせることは彼らにとって困難なのです。その4、言葉足らず。テキストを打っているとき、予測変換はとても便利ですよね。実は ADHD の人たちの脳内でも予測変換が起こっています。臨床ソーシャルワーカーのティモシー・ケリーはサイセントラルの記事で、話し終わっていなくても彼らの脳は常に次のセリフを考えていると説明しています。彼らの脳は発話よりも早く動いているため思考が乱れてしまうそうです。また心理学教授のスーザン・ウィットボーン博士によると、思考の整理が難しいために ADHD の大人が他人に物事を説明するときに言葉足らずになってしまうことがあるそうです。その後、やる気が起きない。今日は何もしたくない。この感情、誰もが共感しますよね。ADHD の大人たちはよくこの感情になります。例えば、洗い物の山を見て片付ける気が起きないから見て見ぬふり。時間が経ってまた目の前に来てもやる気がないからまた逃げるというサイクルが続きます。研究精神科医のノラ・バルコー博士の研究によると、ADHD の大人の脳内には十分なドーパミン輸送体が存在しておらず、それがドーパミンを送る経路に支障をきたしていることを発見しました。
ドーパミンはやる気や幸福感に大きく関与している神経伝達物質で、私たちのモチベーションにも影響します。ADHD の大人たちは最後にご褒美があると分かっていてもタスクを完了させるのが難しいのです。今回の動画はどうでしたでしょうか？もしこれらで苦しんでいるのなら、ぜひかかりつけ医やメンタルヘルスの専門家に相談してみてください。ですが同時に ADHD だからといってあなたに問題があるということではないと忘れないでください。あなたは弱いわけでも欠陥があるわけでも怠け者でもないのです。認知心理学者のクイーン博士は ADHD はスーパーヒーローだと言っています。唯一無二のアイデアと知性で誰も思いつかないことを成し遂げられるからです。ADHD のあなたは素晴らしいのです。それでは次回まで。サイトゥーゴアーズ、お元気で。